いやー、直樹くん、直樹くんが久しぶりにさ、ここに来てくれて本当に嬉しいよ。ありがとうございます。しかし、あれらしいね、なんか直樹くんのバンドの新曲、映画の主題歌になるらしいね。そうなんですよ。すごいなー、その前はドラマの主題歌になってたしさ、その前は CM とタイアップしてたし。おい、ヨコ、お前もこんな大物ミュージシャンの嫁になるともう幸せ者だな、お前は本当に。やめてください、お父さん。でもさ、直樹くんとヨコが揃ってここに来るなんてめったにないことだからさ、まあゆっくりしてってよ。ありがとうございます。あの妻もね、豪勢なあの夕飯用意してるらしいから、お構いなく。それにしてもあの新曲聞いたけどさ、本当にやっぱ直樹くんのバンドはいい曲書くよね、あれ。お父さん、実は僕、うん、バンドを抜けてソロデビューしようと思ってるんです。え、あ、そうなの。はい、僕たちのバンドもメジャーデビューして10年、これまで順調にやってきました。でも僕も30になって、これから自分の力を試したくなったんです。だからバンド抜けてソロデビューしようと思ってます。そうかそうか。あ、よくお前ちょっと夕飯の人手伝ってきますよ。母さん大変だろ。そうかそうか。なんか一言だけいいかな。はい。お前なんか作詞も作曲もせず、ただベース弾いとるだけで大金入ってくるラッキーなやつなんやから、ソロデビューとか変な字が出すな。いや、直樹くんな、悪いことは言わないからさ、ソロデビューとかその変なこと言わないで、今まで通り黙ってベースだけ弾いときなさい。ね、君は言われた通りにベースを弾くだけで大金稼げる選ばれし人間なんだぞ。お父さん、僕は自分の才能を試したいんです。いや、君の才能は作詞作曲しているボーカルと同級生ということだけだ。なんてこと言うんですか。お父さん、僕気づいたんですよ。売れてるバンドで作詞作曲もしてないただのベースは、親が金持ちのボンボンと一緒だって。それでいいだろお前。それでいいんだよな。私はね、お前が売れてるバンドのベースじゃなかったら結婚なんて許可してないからな。売れてるバンドのベースだからオッケーしたんだよお前を。父さん、僕がソロデビューを決意したのはもう一つ理由があるんです。あ、陽子さんが妊娠しました。妊娠？だから僕もこれを機に自分自身成長したいんです。子供成長できねえよバカ。お前マジでないな。お前マジでないわ。あのな、今のバンド抜けたお前なんてその辺にいる30歳のフリーター以下なんだぞ。大体な、作詞作曲してるボーカルからしたらベースなんてマジで誰でもいいんだぞ。そこをお前がベースを弾かせていただいている、その自覚持てよ。父さん、何考えてんだこいつ本当によ。僕はもうバンドを抜ける意思はボーカルに伝えました。もう伝えちゃったの。クソ、お前、ボーカルなんて言ってたの。抜けないでくれと泣いていました。ボーカルめっちゃいいやつだな。いいやつのパターンかよ、ボーカルが。最高じゃないかお前。バンドなんか抜けんなって、お前本当考えなさい。何考えてんだお前。そうそう。誰？ボーカルからです。お前、社長からの電話無視する部下がいるかお前。同級生です。うるせえ。あ、もしもし、お世話になっております、ベースの嫁の父でございます。はい、お世話になっております。いつも素晴らしい新曲ありがとうございます。はい、 CD も50枚ほど、50枚買わさせていただきました。はい、今仏壇に備えております。はい、死んだ父と母も次の新曲を楽しみにしております。はい、これからよろしくね。はい、そうなんですよ、すいません、嫁の旦那のベースが変なこと言い出して。はい、もちろん抜けません、抜けさせません、死ぬまでベース弾かせ続けますんで。はい、これからよろしくお願いします。もう娘の旦那のベースを、娘の旦那のベースをよろしくお願いします。一生の付き合いをさせていただきたいなと思っております。足向けて寝られません、ボーカル様には。はい、よろしくお願いいたします。何するんですか。うせうせ。なあ、お前バンド抜けるとか変なこと言うなよお前。お父さん、僕の作った曲聴いてください。あ、僕のソロデビューの曲聴いてください。正直今のバンドよりも音楽的にはレベルが高いです。どうでもいいんだ俺そんなこと。今のバンドだって俺何がいいか分かってねえんだから。若い子がいっぱい買うからいいんだろ。若い子がいっぱい買うのがいいんだよな。金になる曲が一番いいんだよな。俺金さえあれば何でもいいんだよ。お父さん、
とにかく聞いてください。これ聞いたらお父さんの感が変わると思います。いや、そんな、そういう感覚ねえんだ俺は。お願いします。なんだお前。東京、それは孤独の街。東京、それは欲望の海。俺は今日の人に孤独を生きている。長渕みてえじゃん。長渕は普通だろお前。若い音楽全く好きじゃねえぞこんなの。多分売れねえよこんなの。僕は売れる音楽よりも自分がやりたい音楽やりたいんです。一番間違ったこと言うなお前。売れる音楽やった方がいいに決まってんだろお前。甘えんなよ。まあな、でも俺も男だから君の、気持ちも分からんでもないんだよ正直言うとね。でもね、男っていうのは嫁、子供、つまり家族、これを一番に考えなきゃいけないと俺は思うんだよな。別にソロデビューしたっていうよ。でもバンド抜ける必要ないだろ。バンド抜けたいっていうのはお前の気の迷いだと思うんだよな。あ直樹君頼むよ、嫁と孫のためにもバンドは抜けないでくれないか。この通りだ。わかりました。確かにお父さんの言う通りかもしれません。バンド抜けるのやめます。本当か。ありがとな。ありがとう。ただお父さんにもう一つ報告しなければいけないことがあります。なんだ。僕浮気をしてしまって来週の週刊誌にそれが載ってしまうんです。え、本当にお父さんと陽子さんには迷惑をかけます。ごめんなさい。俺よりも娘よりも先にボーカルに謝れ。